戦国時代に命を守るために武将や兵士が必ず持っていたものを知っていますか？それは味噌です。実は味噌は兵士の命綱でした。長い草や移動の中でも腐らず持ち運べて栄養が豊富、過酷な状況で体を支える貴重な保存食だったんです。さらに驚くのはその殺菌作用。傷口に味噌を塗り感染症を防いでいました。だからこそ味噌は戦国時代の万能薬と呼ばれていたんです。現代でも腸を整え免疫力を高めるスーパーフード、私たちも毎日の食卓で活用できます。味噌の力、あなたも試してみませんか？これからも味噌に関して役に立つ情報を発信いたします。チャンネル登録をぜひよろしくお願いします。